子さん、なんだか性格硬そうな感じしたですもん。硬そうか。あれでも、随分と丸くなったのだがな。ベリアさんとタルコさんって、どんな関係ですもん？それが、言葉にするには複雑なのだ。複雑ですかも。どこから説明すればよいか。まず、私とタルコは一年前まで会ったことすらなかった。お家が離れてたんですかも？私は外を出歩けなくてな。いや、そもそもタルコのことすら知らなかった。タルコは私のことを知っていたようだがな。その、仕事が忙しくて会えなかったのだ。知らないってどうしてですも？姉妹なら知ってるはずですもん。そうだな。なんといったものか。私とタルコは親が違うのだ。父上と母上の両方ともな。もも、ネネとキノみたいにですかも？ネネとキノのように、私とタルコに血のつながりはない。だが、我らには片親違いの兄上がいたのだ。兄ちゃんですも？うん。両親は違うが、お互い血のつながった兄上はいる。故に、私とタルコは完全に他人ではないのだ。もももちんぷんかんぷんですも。すまない。難しい話だった。よくわからないですも。兄ちゃんもいるなら、なんで家族にならないですも？親が違うことで、私とタルコは異なる生き方をしてきた。会うこともなく、家族らしいこともしなかった。お互いどう接すればいいか、つかみあぐねているのだ。なんだかメリアさんとタルコさん、二人とも、キノみたいですもん。どういうことだ？キノも、最初は誰とも話さない、人見知りでしたもん。私もタルコも、人見知りとは違うと思うが。仲良くする気持ちはあるけど、行動に移せてないのなら、同じことですもん。うん。でも、ご存知の通り、今のネネは、キノと仲良しですもん。ネネは、キノとどう仲良くなったのだ？私に教えてくれないだろうか。そんなの簡単ですもん。一緒に遊ぶんですもん。遊ぶ？あとは、一緒にうまうまなもの食べて、一緒に寝るんですもん。そしたら、あっという間に家族ですもん。私が、たることできるのだろうか。そのようなこと。じれったいですもん。メリアさんは、タルコさんと姉妹になりたいんですもん。ああ、そうあればいいと思っている。なら、せっかく会えたんですもん。悩んでるなんておかしいですもん。せっかく会えた、か。その通りだな。さあ、今から、姉ちゃん遊ぼうって言ってくるですもん。今か？少し時間をくれないか？もう、しょうがないですもん。でも、絶対言うですもん。わかった。近いうちにな。